あ、眠いね。始まりました。もうみんな2時半まで、あ、3時半まで起きててくれたんだね。みんな偉い。やっと始まったよ。コメント一番じゃないよ。コメント一番って感じの人ね。俺もなんか一人スタートに慣れてきたわ。しず、前回、前々回かめっちゃうるさかったのが、ヒゲ男爵が来てない。いやー、わかんないんだよね。おはよう。来るんかな。あ、でももう来るって。遅刻するのが当たり前みたいになってるから罰ゲーム考えよう。みんなで今から VI の罰ゲームを考える。テキーラ一気とか多分生ぬるいことじゃなくて、あ、もうやばいやつ。もうこれはやらせるよ、罰ゲーム。なんかない、もうやばみたいな、その罰ゲームみたいな。放送禁止にならない罰ゲーム。もうコカ・コーラゼロにハマってるんだよね。期待してるけど、まだ罰ゲーム決めてないから。ヒゲダンスとかね、多分ガチでやんないとつまんないよね。踊らせるのいいけど、思うけど。顔面グーパンチしたらおもろいかも。おー、やった後すごいシュールな時間が流れる。いたみたいになって、俺もう、わーってなる。あ、オープニングいきますか。じゃあオープニング、この間に来ることを。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。あ、うまいんだ。可愛いからセーフでしょ。なんかさ、ヘアメさんが、俺ずっと示した時にヘアメさんが上がっちゃって、毎回ヘアメしにこの時間するんだけどさ、運任せなんだよね。当たり外れがあるから。今日は大丈夫かな。やめは1600円、指名すると2000いくらなんだけど、指名誰していいかもわかんないし、名前わかんないからさ。すげえ一人しかいないってコメントしてる人がいるけど、すごい VI 目的だったね。全部同じ ID だからね。一人しかいないってやってんの。バレてるバレてる。なんか罰ゲーム考えてみんなで。もう人間がそんなことできるのかっていう罰ゲーム考えるから。いや、来たよみんな。テキーラ息とかはもう甘いっていうレベル今。ああ、テキーラ息じゃ甘い。ちょっと待って。逃げ出す。いや、あのテキーラとかぶっちゃけあの全然きつくないねえ。だからでも今ここにいいもんがあったんだよね。いやいや、やばいやばい。これ一本飲み干すみたいな。それぐらいに来たら、え、何を。テキーラじゃ甘いっすね。なんかこんなにしかないですから、飲み干してください。えっ、サイズはでもがよかったら赤いの。あ、すごい、タランチュラまで。すごい、何顔面グーパンチとか来てるからね。もう顔面グー、これ以上ちょっとね、でかくなったらやばいわ。でもね、もう俺自分でこうコーラ持ってきてさ、 VI のやつはやっぱ空なんだよね。で、ここに今さ、すごいの、あ、ショットさんがくれて、ほら見て、こうちっちゃく見える。
キーラボールとかあれだからね、普通に飲める、飲めるっていうか美味しいかもね。遅刻者やっぱグイグイだよね。遅刻理由はちょっと話してよ。遅刻理由はあれだよね、ちょっと部屋見して遅刻ならまだ100分ずって俺も分かるんだよね。区役所通りが混んでた、ちょっと毎回言ってる。いや本当にあの見知らぬ人に声かけられてちょっと、ね、おばあちゃん助けてたみたいなね。そう、太った髪色汚いじゃん。え、タクシーでしょ、車じゃん。ああ、そう、車を僕買ったんすよとか言って、まあそれ嘘なんだけど。とりあえずじゃあタランちゃん、とりあえずね、テキーラはきついわ。これ味違うんですか。いちごの味するよ。 BB でしょ。ブス、なんだろうみたいな。なんか氷入れればいいんだよ。でも遅刻した人の量これぐらいだから、みんなでもそんなもんだから。まあね、これはショットだからね。俺も優しいからコーラで割ってあげるよ。いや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 、飲みやすくなりそう。すげえ完成してるかどうかこの反応で。あ、乾杯。いいっす。反応ね、してるよ。反応じゃねえや、反省。反省どう、あれすわ、なんかあれ子供の歯磨き粉みたいな。無駄に甘いやつだ。ヒゲじゃレオじゃないよ。どこにもレオって書いてないでしょ。コーラ頭からかけて、もうそのレベルだよね。また朝は一人だったの。前回も一人だった。いやー、でももうすでにもうだってもう何10分経ってないかぐらいに200いってるわ。いいんかな、それ。これやっぱあれっすね、俺の遅刻効果で。いえー、全然ネタが。俺が一人であったらもう多分300ぐらい。VA 遅刻って話してなかった、ほんと盛り上がってた。昨日とか企画考えようって言ってたのに、普通にネタ考えたら。ネタす、あ、企画っすか。企画は考えてない。やっぱそうめんが美味しい時期になってきたなと思って、最近イボの糸をよく食べてんだよね俺。みんなそうめんも食べた、やっぱ夏をすごい感じるんだけどさ、そこでコメントバーッと来るはずなんだけど、食ってないんか。食ってないっす。どうせ自炊しないんだろこのリスナーたちは。みんな出前だろ。ねえ、ねえ、出前する金があったら初回にちょっと来てください。ねえ、自炊してんの本当に。自炊つってもあれでしょ、週1回なんかご飯炊いたら、あ、はい私自炊みたいな感じでしょ。で、前デリバリーね、和食とかはすごいけど、そばは年中食えるけどさ、そうめんって夏だけじゃん。そうめん弱すぎてない？弱いってない？自炊レベルか。あ、アヒージョとかがやっぱ高いの自炊レベル。すごい言ってくるけど、そうめん自炊アヒージョは元あるからね。いや元なしで作ったら強いでしょ。でキノコとかからオリーブオイル取って。いや一人頭おかしい。食べたよ、流しそうめんしようよしてるわ。一人自炊じゃない。強い自炊って何？例えば昨日宅で盛り上がったんだけど、あれでしょ、なんとかを添えてみたいな、グルナイとかでやるやつ。あ、唐揚げ全然強くねえわ。なるほどね。グルナイのご飯で何とか添えてたじゃん。なんかムースにアワビのソースを添えてみたいな、ほとんどお皿にかかってるやつ。和食好きが多いんだ。そうめん嫌いって珍しいね。すごい食べやすい。ヒゲさんいけ褒められてる。いや、ちなみにヒゲさんってね、誰だか分かってるじゃん、みんな。ヒゲ男爵だからね、もう男爵だよ。男爵サラダそうめんとかもダイエットする人が食べるもんだよね。ああ、なんかセブンで最近出てる。なんか、いや、なんでヒゲ男爵っていうか、なんか俺ヒゲが濃いって言われるんだよ。でもニコ生じゃみんな分かんないっしょ。全然ほらね、濃くないやん。そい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 、大豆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 や。そいって大豆って意味だよ。ふぅ、また来たよ。なんで2分になった。
から戦力外通告だって。戦力外通告できて、例えば VA が1位とかだったら俺らもう終わりだよね。2部も終わりでもすごいんで、先月2部がグループナンバーワン、ツー、スリー、フォーって取ったんで、指名も俺ナンバーワン、ツーぐらいは、あれ1番しか3か2か、すごくない？2部が1部に勝つ時代だよ。初めて勝ったからすごい大々的に言うけど、まあ今月もね、多分全然コメント返してこねえじゃん。脳みそ足りてないリスナーがコメントしてくる。ちょっと待って、会話がしたいのないの。もういいよ、そばとうどんの話盛り上がんねえか、そっから何も繋がんない。やばい、暴走してるわ。そうだね、おみくのおかげで。おみくすごいよね。だって一部で東条椿が1900万で、俺と俺ね1200、1300で、それに勝ってるから、おみくんもすごいよ。今月俺ラスト1回しか勝ってないから。最近ずっと VI ラストン。そうだよ、 VI も1週間連続ラストンだから売れてるよ。ヒゲさん、ヒゲさん売れてる。ほんと質問バカなんだな。もう綺麗になったことあるとか、ヒゲでも売れるんだよ、イケメン。顔はね、別にあのヒゲボーボーだろうが、体重臭くても売れるから。すごいよ、お肉のナンバーワンといつぶりだろう。忘れたもん。9月か10月かな、確か。あ、10月、9月ナンバーワンだった気がする。あ、明るくなった。あ、緑になった。背景画像をあれにしてもらえばいい。変な画像。変な画像。あ、多分もう誰かがやってるわ。え。いや、もうわけや。しかもすごい、これケロロだよ。あ、でもそういうことっすね。俺がアンパンマン。ああ。逆だじゃん。逆になる。すぐ見て、背景見てこれ。いや、これ狙ったでしょ。顔がアンパンマンの VI がケロロ軍曹の俺をぶっ飛ばしてるっていう。これ今おみくが送ってきたんだけどさ、すごくない？絶対暇で作ったでしょ。てか今この時間起きてるとか。うわ、すごいよね、手作りだよ。あ、初見さん、初見さんって響きがなんかツイキャスを思い出させるね。初見さんどうも、3点セットお願いしますみたいな。出会って2秒でね、3点セットする意味ねえしね。相当タイプじゃないか。3点セットって言うよね、みんな。なんでお前。俺3点のあの1点が分かんないんだよね。フォローとツースタートなんかよく分かんない。フォロー通知、なんだっけ、フォロー通知なんだっけ、フォロー通知なん、すぎだこれ、あれなのか。全然誰もツイキャス詳しいやついねえよ。キャス ID とかないよ、やってないもん。キャス ID 俺やってるけどほとんどやんないから。サポート、サポート、あー、あれだ、お茶とかやるとね、サポートになるんだよね、確か。俺 Twitter の ID と LINE の ID 一緒だから出てくるけど、サポートね、そうそうそう。でもツイキャスとか前の店ですごい毎日頑張ってみんなでやってて、閲覧とかはね平均300ぐらいでね、すごい伸びて800とかいったけどね、誰一人締めてこなかった。マジ本当に全然行ってなかったから。じゃあ CM 行きます。さあ、ずらり並んだ最強コンテンツ、早速ご紹介しましょう。まずはナイトチューブ最大の武器であるレギュラー番組から。 Here we go。 毎日スタジオから生配信される個性豊かなホストチャンネルは歌舞伎町だけの60番組。もちろんお店もホスト情報も完全にフォロー。ツイキャスで日本全国のホストの今を一望できます。
サイトのタイムラインは今しかないタイムセールなどリアルタイムに集客へつながる日本一ホットなタイムライン。ライブマップで今を楽しめるお店やサービスが一目瞭然。ナイトチューブではホストになりたいという日本中の希望者に自らアピールできる場所を提供。やばいっしょナイトチューブ。試した人から面白い。絶対お気に入り乗ったわ、今もこんな気持ち来てるし。いやもうあのお気に入り、お気に入りじゃなくておすすめだ、おすすめ、おすすめ乗ったよ。お気に入りだね、もうあの今有名ななんかキャスムスのあれ相手じゃない、金梅に勝ったよ、これ金梅に勝って、多分金梅に勝ったその名前ダニエル・ユイトだから。金梅知らないの？金梅ってなんかあのなんか有名な人だよ、すごいツイキャス京一郎に勝った、京一郎に。こんな気持ち来たら。あと、アツシ、論文の。あ、論文アツもツイキャスやってる。でもこれサボってるね。お茶って1個で1コメントって考えたらいいのに、こんな1コメントでこの12、3個もいらないから。あ、そっか、お茶の弾幕になっちゃうのか。俺らからはそういう風に見えないんだよね。あ、そっくのり。え、ダニエル・ユイトがそっくのり。お茶コメすごいね。今日多分ハニーソル史上一番行くよ。一番行くらしい。一番行くよ。中身ないコメントだけど。ああ、ヒゲ来た。ヒゲゾーン。ヒゲゾーン来た。ヒゲゾーン。ヒゲゾーンはなんか毎回誰か絶対これコメントするからね。ヒゲのコメント。最近森がいないなって思うんだよね。俺とミクがいつも出るときわけわかんない森ってのが出てくるんだよ、ね。ああ、なんか茨城。いや、ヒゲはいらないな。ヒゲが乗ったらなんかおすすめ落ちそう。ヒゲ爆。一人すごいおみくずきがいるよね。今日 NG コメント一個もねえわ。多分新しくなんか見てる人はいる、うん。おみくがナンバーワンがいいみたいな書いてる人がいるけど。あ、やっぱり全部一緒だね。この俺 ID チェックするからさ。入り先ってことは前から知ってる人だ。会いにおいでよ。いつも出勤してるよ。あ、そう、私レオンの声はもう電話していただきたい。ここにずっと見ててもレオンの声聞こえないから。5時やばすぎ。聞きたーいになってるし。聞きたーいなんかそういうお客さんいたな、俺なんか。なんかやっぱコストある、やっぱ夏は1部より2部の方がみんな行きやすいんかな。あ、これアンケートしよう。1部と2部、夏は1部と2部どっちに行く方が多いかでちょっとアンケートやりたいから、みんな付き合ってね、こう押してボタン見てる人。内勤みたい。コスト感が抜けたってことID ミクに変えましょうってどういうこと？うわ、やばい、やばい。一人でタランチュラ飲み干した。ちょっと普通になんかお茶が飲みたくて飲み干した。あー、来るよアンケート。あ、やっぱ一部なの？こっちの分も出るかな。じゃあ、俺と VA は2分になって売り上げ上がったタイプだもんね。うん、俺も1分の時より VA お金貸してた。いくら？あ、でも俺も前お客さんってか初回の子からなんか本当に困ってるんですけど、何でもするんでお金貸してくださいって LINE が来て、いくら欲しいのって言ったら、いや、もう何でもするんでお金貸してくださいって言って、だからいくらですかって言ったら、ごめんなさい乗っ取られてました。すごいよ。で、俺すごいの好きなの。電話あんのよね。すごいね、これは。
遅刻の罰ゲームで、あの25分間あの1人でオナニーでなかった。いや、これ触れたくないな。なんか誰か使ってそう。いや、すごくない？1部も2部も両方前にしても酒すごそう。はーい。やっぱ一部なんだ。結局は一部だよね。一部が何多い理由って何？やっぱイケメンが多いから。いやでも考えて、一部が多いのに俺ら二部先月か勝ったんだよ。二部の時代なんだよ今は。夏だから。他に三部ない？三部ってなんかね、あんまなんか有名なところも分かんない、聞かないし、時間つらそう。地味だねって何が？あれでもこれ多分あのあと200ぐらいいけば多分過去最高になるよ、ね、お茶も10分は。でもあと10分もあるから普通に会話しればいきそう。やっぱ2部だよね。でも2部行く人って夜から飲んでんのか、朝起きて飲んで昼間酔っ払って寝るのか、みんなどっちだ？すごいミクシンジャーがいるんだけど。一部ね、かっこいい。2部のゆいとくんしか興味ないわ。大事にしよう。あ、やっぱ3部でも一番確かに通いやすいよね。一部は終電あるし、3部通いやすいっていうよね。3部はキャストがつらい。多分すごい少ないと思う。なんかあと学生とかそうであるから、うん、本気片手間が多そう。信者、あ、でも信者だもんね。2部に行って寝て1部から、ね、2部。あ、じゃあやっぱ2部の時は大体お金減るよね、1部で使うから。3部は昼間だね。今まで終わんのが多分4時5時とか。そんな遅くないよ。3時ぐらいに終わった。そんな変わんない。朝8時から3時みたいな。みんなそう思うんで最初はその時間にお酒飲めないって。でも俺らも始めたらもうね、慣れるんだって。人間の体ってすごいんだよ。そうです。俺あの余裕で10時ぐらいまで飲める、夜の。次の日休んで。やば、デニッキさん出してよ。VI とアミナの宇宙。わけわかんない。確かに昨日なんか一緒にいたけど。宇宙見たんだ、見ちゃったんだ。全然してないでしょ。あ、ニブの方が使ってんだ。うちの店には来てないのかな。来てる人だった。来てる人だったらみんなでそのもう通ってる一部を切るわ、頑張って。やっぱりな。そのやっぱりな何？路中のやっぱりな。ゆいとくんってコメントは今来ましたよってこと？今見始めて初コメント。いや、初めてじゃないわ。 VI はスーツで海とも書いてる。あ、レオンと VI 結構できてるからね。いや、なんかそういうなんか変なあれあるけど、全然あのてか最近なんかうちの店がなんかゲイで疑われてる。なんか何人かだけど。ゲイ店？うちデブ店じゃん。確かにね。うちマジデブ店なんだよね。俺もうちょっと太ったからさ、幹部は全員デブみたいな。おみく以外、おみくじゃない、連連以外行ってたよ。通ってる。あ、じゃあいい子たちが見てる。罰ゲーム何にする？つか、待って待って待って、終わったかと思ってた。タランチュラ地味一気してたからそれで終わったと思ってたんだけど、あれじゃダメなんだ。それかなんかね、ハニーゲイはマジつまんないからね。逆戦をほんと考え直してほしい。マジつまんないからね、ハニーゲイは。ほんとに VI 作詞なの、ね、それデブの人だしね。あいや、おみくもランクインしないと。まだギリ俺入ってないからそこには。いないじゃん罰ゲーム。みんな考えなかったら、あとだって時間5、6分だよ。あキスマイブサイク的なんじゃない、中側アップは。いや別にそんなのだって見せても、そんなのだってもう初回でもやってるから中央アップなんて。なんかもっとやばいの考えて。そう、なんかまあ今度、まあ今月は分かんないけど、次回の放送なんか渋夏に似てるわ絶対嘘。どういうことだよ。髪型じゃないですか、こんなに。
あの人鼻すごい綺麗だ。ペットボトルで頭殴ると顔面グーパンチかピン瓶一気飲み。なんか結構ガチ勢がいるんだけど。やばいね、ちょっとなんか。いや本当なんかミクの中央しか見たくないとかはもう本当にもうなんとも言えないわ。なんでデブにランクインされてんの俺。バレてないはずなんだけど。サーバーとの接続が切断された。止まったっての映像が止まってんの分かんない。止まったっすかね。みんな見えてる？見えてるね、きっと。おみく顔面白い。なんでこんなおみくが今日話題上がるの？今日一回もレンって見てないよ俺。あ、確かにレン、このコメントないよ。レンは見たけど。あ、出た。雑な、雑な出し方。これまさかの次元とか。え、誰なんだろうこの人とか、なんか2、3人ぐらい誰なんだろうって言うんだろう。それな、何この煽り。26日にラストン撮ってを言うとくみたいなやつでしょ。26イベントだもん。700万ぐらい使えばラストン撮れそう。不思議ではないと思うな、木原。やばい、もう1分前だ。あー結局ね、はい、罰ゲームなんてね、はいね、なんか終わったわ。しかもコメントもあと40ぐらいいけば確か過去最高だったのに。そう、みんなあの適当にバーバーってね、レンってコメントしたよ。レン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 って。レンかヒゲがいいわ。レンくん売り上げない。レンくんに負けたら、負けてるからね。先月 VI したら VI また、ね、でも先月は多分 VI が一番ラストも多いよ。オミックと同じぐらいかな。あと20、あと20、時間もあと20。一人が3回コメントすればいいだけだよ。一人が3回コメントすれば過去を最高を超える。みんな3回だ、3回、3回頑張れば。俺 ID チェックしてるからね。あとちょい、あとちょい。あ、まだ2回しかコメントしない子が2人ぐらいいる。よし、行け。みんなここ頑張んないと。3、2、1、ありがとう。あ、終わってからもいける。でもなく黙り込んだことにされ何回目の錯覚だ。笑っていたろう先まで伝い込んだ仮面をやめ楽だに紛れ込み死んでしまった順序ましてや無情なこの溺れて番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。